さあ、小田さん、再び FM フォーカー屋上にやってまいりました。どうも。屋上気持ちいいね、やっぱ。気持ちいいね。見てこれ。夜は猛烈。輝いてる。キャップができましたよ、どうも。待ってました。これ今、リスナーさんのプレゼントですから、これ。ね、ぜひご応募いただいて、応募いただいたら、そうか、猛烈マシーンでね、うん、まあ、抽選してね、だからメッセージをいただいた方の中からということになりますけど、まあ、たまにこれくださいっていう人にそれを差し上げることもありますけれども、猛烈マシーンがやっぱありますから、そうね、できるだけやっぱあれ回してね、そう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 、うん、なんか、あれで当たった感の方ね、ね、夜は猛烈帰ってるじゃんか、嬉しいな、これ。これはこの帽子をかぶる人をさ、増やしていこうや。そうか。ね、街歩いてたらみんなこうこれ被ってる。いずれさ、なんかこうドームをいっぱいにしたい、うん、いずれなんかそう夢だけどさ、うん、なんか猛烈シートみたいなさ、あーいいね、みんなこれ被ってる。 そのエリアみんなこのキャップ被ってるみたいな。そう、夜モリスナーさんが夢やな、夢、そしたら九州各局で聞いてる人たちが、うん、ね、来てくれてとか。いや本当よ。あ、でもなんか本当にいろんな県からメッセージいただいたりしますけども、うんうんうん、本当嬉しいね。今この、まあ、ラジコっていうものもシステムもあるけど、本当いろんなところでやっぱリアルタイムでまたあのちょっと時間過ぎてもね、うん、聞いてもらえるっていうのはこのシステム本当ありがたいことですよね。本当そうですよ、うん、そのおかげでね、僕らは九州で、うん、各局に行けるわけじゃないですか。そうですよ、ね、ね、でそこでね行って本当その土地の美味しいものとかね、楽しいところとか行ってね、もう幸せもんですよ。いや、いろんな県にね、こういった帽子をかぶったりね、いろんなグッズを持ってる人が増えていくとね、はいはい、嬉しいですけども。その時、始球式したいね。よっこれかぶって始球式してえな。始球式、もし来たとしてもさ、投げ切ると届かんじゃない。それは練習やろ。いや、練習してもよ。でもやっぱり、ね、あれ始球式投げて、うまく自分が思った通りにかかったら悔しいらしいよ。悔しいと思う。ああ、ワンバウンドになったり、そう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 、変な方向行ったりするとね。一回あの、まあ、お亡くなりになりましたけど、シナンドロケッツの相川真帆さん、ね、式式あの仕事、ね、仕事としてちょっと一緒にやらせていただいたんですけど、もうね、相川さんをバサッて行くと思ったら、ちょっと、それたいね。それたい。そうそう。ものすごく悔しそうです。なんておっしゃったんですか、相川さん。もうあのね、本当、俺がもう、こうやって、だいぶもう、後ろの方でからもう、あの練習がだいぶ下回ってもういけるねって、シーナもそれに寄ったわって、実際投げたら思うようにいかんで、やっぱおいギター持った方がよかって言うか、こういうふうにさ、あ飛行機飛んでた、そう、もうなんかそうすごいすごいね、外気持ちいいけど音はね、音はすごいよ、うんうんうん、ね、ということで、じゃあ皆さんこのキャップねもらえるように頑張ってください。現場市場 TV チャンネル登録、グッドボタン、よろしくお願いします。